ひなこいプレゼンツ、日向坂46松田好花の相方富田鈴香の日向坂高校放送部。皆さんこんばんは、日向坂46富田鈴香です。日向坂高校放送部、先週に引き続き今週も私富田鈴香が担当いたします。よろしくお願いします。わー、さあ皆さん聞いてくださってますか？間違えましたね。これは聞いてくださってる方が聞いてくださってるから、聞いてくださってますかって聞かなくても聞いてくださってますもんね。はい、最近はだいぶ天気が春らしくなってきましたね。皆さん衣替えはもう終わりました？代打の放送なのにあえて天気の話から入っちゃう余裕ね。はい、今そのまま台本読みました。はい、2週目ということでどうですかね、私のラジオ、一人のラジオの感じは。いやー、ちょっとよかったら感想をつぶやいてください。皆さんで、このかもね、もう4月16日だからきっと今ね、自宅療養も終わって元気に過ごしてるんじゃないかと思いますので、ファンの皆さん、来週やっとこの子が出てくるので、今週も楽しんで来週も聞きに来てくださいね。エンディングみたいになっちゃった。そうですね、やっぱ春ど真ん中じゃないですか。で、私春何やってたかなと思って、毎年写真、カメラロールっていうんですかね、昔まで辿ってみたんですよ。2018年から辿ってみて、で私2018年の春、いかにビジュアルのいいだし巻き卵を作れるかみたいなことを毎日やってて、だし巻き卵ってめちゃめちゃ綺麗に作るのは難しいんですよ。やっぱりだし巻き卵、ちょっと茶色いの、まあ味ですけど、真っ黄色のがやっぱり綺麗なだし巻き卵だなって思いますし、やっぱり破れてたりしても私が作ったものだなってなるじゃないですか。でも真っ黄色でツヤツヤの破れてない卵焼きを、これ誰が作ったでしょうって出したら、職人さんですかみたいな感じになるじゃないですか。だから私はそんな真っ黄色のだて巻きじゃないや、真っ黄色のだし巻き卵を作りたくて作ってた期間があったんですよ。でね、厚焼き卵か、まあどっちでもいいかなと思うんですけど、やっぱ砂糖入れると焦げちゃうんですね。やっぱり砂糖ってなんか茶色くなっちゃうらしくて、火にかけると。だから茶色い要素を私はなくしたかったので、でも甘い卵焼きが好きで砂糖を抜くことはできなかったので、もう火加減をめちゃくちゃ調節して、空気の泡とかまでやって頑張って黄色いだし巻き卵を作るっていうことにハマってました。今思えばなんかやっぱり形から入る女だなって思います。そうですね、それが2018年でした。私の2018年の春はだし巻き卵と厚焼き卵、いかにビジュアルのいいやつを作れるかという2018年で、で2019年はね、なんか私バラエティ番組でセルフドッキリっていう企画があって、日向坂のメンバーにドッキリを自分で仕掛けて、自分で動画を撮ってきてくださいっていうドッキリ企画があって、一つは川田ひなに最近全然一発ギャグが思いつかないんだけど、なんか動画で送ってくれないって言っていっぱい送ってもらったんですけど、実は一つお蔵入りに、自分が勝手にお蔵入りさせたドッキリがありまして、でそれもだし巻き卵の中にセンブリ茶を入れて、それをメンバーに食べさせるっていうドッキリだったんですよ。で私はそれをにぶちゃんに、みゆちゃんってやっぱり怒らないイメージ、みんな怒らないですけど、にぶちゃんやっぱり一番怒らなそうだなってイメージがあったので、
私はニブちゃんにそれを仕掛けてちゃんと動画を撮ったんです。でも私は何でかわからないんですけど、その動画をあの先方の方に送るのを忘れてて、うわ最低だ私って思いながら今思い出して、あこれや送ってなかったと思って、ごめんニブちゃん、いつかこのセンブリチャー入っただし巻き卵を食べさせたニブちゃんの動画をどこかで出したいと思います。ひないとかで出せないかないやなんかそう勝手にお蔵入りさせてました2019年の春は、本当にごめんなさいで2020年は自粛期間がちょうどね4月の初週ぐらいから始まったんですか、多分みんな。だから私 DJ スージーのパーリーナイトニッポンっていう一人でのラジオをやって、そこで自分でジングルとかコーナー内で流す音楽とかを自作で作ってたんですけど、それをがあってからだったのかな、なんかスタッフの方にその手洗いうがいガラガラヒーっていう言葉を日向坂46で結構使ってて、それをテーマにした動画を出しませんかみたいな感じでツイッターで出しませんかってなって、にぶちゃんが編集をしてくれて私は楽曲を制作するみたいな期間があったんですけど、もうそれが本当に楽しかったなっていう記憶ですね。で3個ぐらい作ったんですね音楽を。で1個これを送ったら、あのサザエさんみたいですねみたいなこれ返ってきちゃってあのサザエさんみたい、サザエさんすぎますかねって私は返したんですよ。そうですねってなったので、もう1個ちょっとおしゃれなのに作り直したのがその配信されたツイッターで配信されたやつでした。いやちょっとサザエさん感強くてポップな感じも可愛かったんですけど、まあ、やっぱりおしゃれをしていきたいということで、でもその音楽自分で作ったのが初めてだったので、その時期がなんか今年もなんか日向坂46みんなで作詞作曲できたらいいなって思ってたので、なんかやりたいなって思いました。2020年はそんな1年でしたね。でもなんかメッセージ2ヶ月毎日50件とか60件とか送ってたらしくて、私でお母さん母からあのそんなに見れませんって貯めてしまいましたみたいな来ちゃって、まあ、ファンの方もきっと読むの大変だっただろうなって今思いながら、でも、ね、本当に楽しいっていうかね、あんまりない機会だったのですごい楽しい2ヶ月だったなって思います、今思えば。で2021年は私あの2月に私有学旅行っていうドラマを加藤志保さんと撮りに行ってたんですよ。長野県まで撮影しに行ってて、で何回往復したかな、4回以上は長野から東京の往復を2週間の間にしてて、でもその移動時間が私すごい楽しかったんですけど、でここで大変なことがあってですね、まあ唯一大変だったことといいますか、まあ寒さもあったんですけど、人の皆さんの温かみであったかかったです。でも唯一大変なことがありまして、なんか役柄がギャルっていう役だったのでエクステをつけたんですよ。白いロングのエクステ、私はその時ミディアムぐらいの長さだったんですけど、ロングの白いエクステをつけて、あのそれをその東京来て日向坂の仕事がある時はそのエクステを外さなきゃいけなくて、でも修学旅行を取る時にはそのエクステをつけていかなきゃいけなくて、でもエクステをつけるのってシールを紙につけるので、もうめっちゃ粘着素材といいますか接着するんですよ。だからめちゃもう本当に髪の毛から取れないんですけど、外さなきゃいけない、明日仕事どうしよう、でも明日の朝外したらこのベタベタが髪の毛に残っちゃうって思ってたので、私は何を考えたのか、夜撮影が終わって東京に帰るまでの時間でそのシールエクステを自分で外すっていう、もう髪の毛めちゃくちゃ抜けちゃってでも本当にそれが大変だったなって思う2021年の春でしたね。すごい撮影もでも楽しかったです。そんな感じですかね怒涛の2000年代の
春の話をしました。そうですね、2022年の春、今ですか、今の近況。そうだなあ、私最近コーヒーマシンを買ったんですよ。で、自分でエスプレッソから豆から引いてエスプレッソ出してスチームミルク作ってカフェラテを作る、カフェオレ、カフェラテ、カフェオレかなを作って、カフェラテかカフェラテを作ってて、でラテアートをやりたいと思って始めたんですけど、今まあ始めて4日5日ぐらいなんですけど、もう全然できなくて、いや、なんでこんなにできないんだろうって思って YouTube とかで調べたんです。あのラテアート失敗、なんで失敗するのって調べてたんですけど、ラテアートはこうやるんですよっていう成功例がたくさん出てきてるんですけど、私それやってもどうしてもできなくて今絶賛悩み中です。なんで失敗するんだろう、なんかそういう教室通いたいですね今。はい、2022年現在春の富田鈴香の近況でした。さあ、ちょっといっぱい話しちゃったんですけど、今夜も富田鈴香にお付き合いください。それではせっかくなので1曲かけさせていただきます。ビーズさんでゼロ。ひなこいプレゼンツ、日向坂46松田好花の日向坂高校放送部。ひなこいプレゼンツ、日向坂46松田好花の日向坂高校放送部。この時間は日向坂46と全力で恋するスマホゲームひなこいがお送りします。ひなこいプレゼンツ、日向坂46松田好花の日向坂高校放送部。改めまして、日向坂46富田鈴香です。それではこちらのコーナーに参りましょう。富田鈴香のメンバー素因数分解。こちらは通常の放送のゲスト回で用意されているミニコーナーだそうです。ゲストの大好きなものについて聞き出す企画らしいんですけれども、今回は私自分自身が好きなものを語っていこうと思います。まず私の大好きなもの、それでは一つ目はこちら、深海魚ダーン、深海魚でした。皆さん正解した方いますか？深海魚が大好きなんですよ私。これダンゴムシとか大丈夫な方であればちょっとネットで調べていただきたいんですけど、多分ご存知の方も多いと思うんですけど、ダイオウグソクムシ、わかりますか？あれ虫なんですかね、虫ってついてた、あ、虫なのかな、ダイオウグソクムシ。でも魚って言ってるけど、でも私ダイオウグソクムシが大好きで、ダイオウグソクムシを見たくて水族館に行くみたいなことをしてるぐらい好きで、駿河湾沼津あるじゃないですか、静岡に。そこに深海魚水族館みたいなのがあるらしいんですよ。で、私高速道路も大好きなので、乗ったついでにその駿河湾沼津の深海魚水族館に行きたいなってずっと思ってて、まだ行けてない現状でございます。深海魚大好き富田鈴香です。そんな感じです、一つ目は。それでは次参りましょう。二つ目、乳酸菌入りのオレンジジュース二つ目にして、これ出して大丈夫かなって思うような話題なんですけど、最近、まあでも最近の話ばっかりになっちゃいますけど、私ライブ3月30日31日に行われた東京ドームのライブのために、免疫をつけようと思って、この乳酸菌入り発酵果汁が入ったオレンジジュースを毎日飲んでたんですよ。そしたら花粉症が和らいで、しかもなんか元気なんです。で、もうこれが大好きになっちゃって、私ここのとこ1ヶ月くらいその発酵果汁のオレンジジュースを毎日飲んでます。朝それ飲まないともう朝始められません。もう多分 寝ながら目つぶりながら飲んでると思います、冷蔵庫に取りに行って。
皆さんもぜひ飲んでみてください。本当に美味しいです。本当にオレンジジュースがちょっと酸っぱくなったかなみたいな酸味のあるオレンジジュース、きっと大人の皆さんは好きだと思います。はい商品紹介みたいになっちゃいました。それではじゃあ次に参りましょう。3つ目、私の大好きなものは車です。おお、と言いますと車、まあ車って大きく見ちゃうと結構いろんな種類あって、本当にマニアな方だとすごいぐらい量の車種を知ってらっしゃると思うんですけど、私はすっごい車種をいっぱい知ってるわけじゃなくて、そのマークを見たら あそこの車だなって分かるぐらいの知識なんですけど、あのめちゃくちゃ高速道路とか走ってると目に入る車がありまして、これ車種とか言っていいんですかね、あのマツダの X5 っていう車があるんですけど、めちゃくちゃ走ってるんですよ高速道路を。でえこんなにいますみたいなぐらいその車が走ってて、でもなんか知り合いの方にあの車今人気なんですかねって聞いたら、それはあなた自身がその車を探してるんだよって、あなたが心の中でその車を好きだと思ってるからその車が目に入るんだと思うよって言われて、そうかそういうことか、私はこの車が好きなんだなって思いました。マツダです。マツダコノカのマツダですでもそれ以外にもたくさん乗ってみたいなって思う車がたくさんありますし、いつかね本当10年後とか20年後とか自分の車欲しいなっていうのが今の夢です。だから頑張っていつか自分の車に乗りたいなって思います。はい、ということで私富田鈴香を構成する3つの大好きなものは深海魚深海魚と乳酸菌入りのオレンジジュースと車だということが分かりました。テストに出るので覚えておいてください。以上ミニコーナーメンバー素因数分解でした。ひなこいプレゼンツ日向坂46松田好花の日向坂高校放送部。どうも日向坂46松田好花です。鈴鹿番組聞いてるよ、どうですか、お香炊いてますか。ひなこいプレゼンツ日向坂46松田好花の日向坂高校放送部、富田鈴鹿の親友松田好花でした。ヤホス。改めまして皆さんこんばんは、日向坂46富田鈴鹿です。続いてのコーナーはこちら、真夜中の松田さん。こちらは通常のこのラジでやっているコーナー、松田好花が真夜中に言ってそうな寝言を送っていただいています。今週は私が読んでいきたいと思いますこの BGM に合わせて喋っているとなんだか眠ってしまいそうです、私も。それではちょっと仕切り直しまして、1通目、ラジオネーム約束の煮卵さんからいただきました。将来的には柴田理恵さんのポジションか、悪くないだろう。やっぱ誰よりも涙が出るのが早いですからね。でもきっと先週の私が好花のメールをの読んだ涙の速さは好花の最近泣いてきた中でも早いレベルのな涙だったんではないでしょうか。いやでも若林さんがよく突っ込んでくださりますよね、そういうイメージがあります。そのないすごい泣くのが早い時に柴田理恵さんかって結構突っ込んでくださることが多いので、若林さんのそのツッコミのイメージがありますそんな感じでしょうか。続いてのメール、ラジオネーム慰めてやれさんからいただきました。ありがとうございます。私の仕事ですか、事務です、事務職員です。いや事務っていうか営業職です。いや
すみません、日向坂46の松田好花です。好花は嘘がつけないので聞かれて正直に答えちゃったでしょうね。トークで職業ずっとジムで通していた失敗話をしてたみたいなんですけど、職業、いやでもジムしてそうだな。なんか好花って栄養食って、あ、どっちなんだろう。でも営業職ってなんか渡辺美穂とか営業してそうですよね。はい、ジムしてそうだなって思いました。それではラスト、ラジオネームお日様サマンサさんからいただきました。皆さん、今皆さんの脳内に直接語りかけてますよ。松田好花です。これ春日さんのやつですね。これ言ってそうですけど、好花、このコーナーでもいいですね。かわいい、かわいいな、好花が言ってたらかわいいなって思うようなメールがたくさん届きました。これで合ってたんでしょうか、この寝言。私のバージョンになったらどうなるんだろう。なんか今日の反省みたいなメールがたくさん送られてきそうな気がします。はい、このような松田好花が言ってそうな寝言を募集してます。不定期コーナーなので自由に好きなタイミングで送ってください。急にやったりやらなかったりするみたいです。皆さんからのメールをお待ちしています。メールアドレスはkonoka@1242.com、 konoka@1242.com までお願いします。ツイッターのハッシュタグはハッシュタグ日向坂高校放送部です。あなたの投稿お待ちしております。ひなこいプレゼンツ日向坂46松田好花の日向坂高校放送部。この時間は日向坂46と全力で恋するスマホゲームひなこいがお送りしました。さてエンディングになってしまいました。皆さんここまでお付き合いいただきありがとうございました。なんか一人のラジオってきっと喋るタイミングとか、その言葉と言葉の感覚とかって自分で調節していいと思うんですけど、私多分今日それができてなくて、もう唾液が口の中にめちゃくちゃ溜まりまくってしまって、今溺れそうになってます一人で。でもそれぐらいなんか喋ること止まらなかったです。すごくなんかやっぱ好花とちょっと違ったラジオになったのかなって思いますし、改めて早くね好花のラジオ聞きたいなって思いました。皆さんもいかがでしたか。いや、真夜中の松田さんのコーナー、なんかほっこりしてまったりして、てか BGM がすごく好きです。個人的な感想、あの曲普通に真夜中に眠る前に聞きたいなって思いました。さあさあ、今週もツイッターでご参加ありがとうございました。感想をどんどん書いてください。ツイッターのハッシュタグはハッシュタグ日向坂高校放送部でお願いします。もしよかったらハッシュタグ花ちゃんのラジオもよろしくお願いします。放送終了後、ここでしか聞けない放課後アフタートークをゲームアプリひなこいにて期間限定で配信します。ここでしか聞けない内容なのでぜひチェックしてください。今週もアフタートークは私富田が担当いたします。さあ、ここまでのお相手は日向坂46富田鈴香でした。やっほっすー。